風評大切な意思を預からせていただきたいと思うんです。マスター竹内に投票したらこんなにも身近に感じることができた、そう思ってもらえるようなそんな千葉県を皆様と一緒に汗を流しながら作っていきたいんです。私もちょうど47年前この鎌ヶ谷で生まれました。この鎌ヶ谷で生まれたから、この鎌ヶ谷で育ったから夢が叶うことができた、そう思ってもらえるようなそんな鎌ヶ谷市を一緒に作らせていただきたいと思います。